FM Osaka 85.1 FM Osaka みんなで作るラジオファンタスティックレディオ FM Osaka みんなで作るラジオファンタスティックレディオ。こんばんは、ファンタスティックスフロムエグザイルトライブのリーダー兼パフォーマー佐藤大輝と、こんばんは、ファンタスティックスフロムエグザイルトライブのパフォーマー瀬口玲也です。今週のファンラジもこの2人でお届けします。お願いします。さあさあ、はい、なんと、うん、今日の放送でめでたく200回目となります。おめでとうございます。すごいすごいよ、200回目。 200？ そんなやってる？2018年11月からスタートしたファンラジなんですがね、うわお、すごいですよ。やばいね。覚えてます？200回今までの回覚えてないですよ200回すべては1回目って思います。覚えてます？それこそ覚えてる。全員でやったよね、ファンラジ。全員じゃない。あれ、俺も全員だと思ってた。全員だよ、1回目。違うんだ。そうだ、まだどっかの組み合わせからスタートしたんでしょうね。そういうことか。どっかの曖昧な、どっかの組み合わせからスタートしたんでしょう、まあ、猛烈なファンラジーファンの皆さんも教えてください猛烈なね、猛烈なお便り教えてください。へえ、さあさあさあ、じゃあ今日も200回目、はい、記念すべきいい回にしていきましょう。はい、よろしくお願いします。今日のファンラジはね、2つ目の紹介と、はい、放送開始200回を記念して特別なプレゼントがあるそうです。おお、そのプレゼントとはこちらです。まずはその1、僕たち2人のサイン入りツーショットチェキを5名の方にプレゼント。おい、いいですね、大盤振る舞い、うん、こちらは FM 大阪のリクエストページからファンタスティックレディオのリクエストフォームを選んで、メッセージ欄にサイン入りチェキ希望と書いてエントリーしてください。はい、うん、そしてプレゼントその2、ファンラジの番組公式ツイッターのフォロワーさん限定で、うん、番組オリジナルステッカーとファンラジオリジナルマスキングテープをセットにして、なんとこちらは15名様にプレゼントしたいと思います。達成20になるからってことか。おお、そうですね、なるほどね、200回、おお、そういうことです、そういうこと、はいはい、はい、こちらはファンラジの番組公式ツイッターをフォローして、この後アップされるプレゼントに関するツイートをリツイートしてください。ということで、僕たちファンタスティックスロミグザイトライブとファンタジスタみんなで作るラジオファンタスティックレディオ、今週もスタートです。 FM 大阪みんなで作るラジオファンタスティックレディオ。さあ、それでは早速ファンタジスタの皆さんから届いた2つメールを紹介していきたいと思います。お願いします。ファンタジスタネームリサさん、はい、ファンタスティックスの皆さん、こんばんは。こんばんは。突然ですが、私の友達のお話を聞いてください。お、私のお友達はバナナが苦手だそうです。うん、理由を聞くと、カレーの味がするからと言っていました。え、この時点で意味がわからないのに、バナナジュースを飲んで今度は白米の味がすると言っていました。私からしてみれば、バナナはバナナの味でしかないので、うん、友達の発言が全く理解できませんでした、うん、ファンタの皆さんも他の人と味覚が違うなと感じた瞬間はありますか？ないだろう。むずこのお便り。これはね、やってる可能性あります。やってる可能性、これステッカー目当てです。ステッカー目当てで、ありもしないことを、はいはい、まあ、ある意味ハガキ職人ですかね、はい、もう妄想で送ってる可能性あります。あ、けど僕一個だけありました。あるんかい。友達で、うん、それこそこの間飯行った時に、うん、九州の刺身醤油って結構甘いんですよ。甘いね、うん、でこれ、うわ、これそう、店にあって、うん、九州の刺身醤油じゃんみたいな刺身醤油じゃんっつってで友達、え、何それみたいな、え、ちょっともう騙されたと思って食ってみっつって、うん、食べさせたら醤油を、はい、うん、あの刺身でつけて、うん、食べたら、うわ、こんなん砂糖の塊やんって言われて、ちょっとショックでしたね。それはそんな甘くないね。そんな甘くないですけど、うん、まあ確かに普通の醤油を知ってたら甘いなとは感じるんですけど、うん、ちょっとなんかショック。砂糖の塊、はい、すごいね。その人似てますよ。似てはないだろいや、そもそもさ、このバナナがカレーの味がするっていうのはどうなの。いやー、それはちょっと言い過ぎだな。スパイスですよ、だってカレーって絶対違うじゃん、うん、はあ、バナナジュースが白米の味がする。あ、けど、あ、俺もう一個思い出しました。おー、すごいな、うん、なんかキュウリ食べてると、キュウリ食べてる人を見て、いや、それコオロギの餌やんとか言う人いません？いるそれ、いや、キュウリだろって思って、うん、いるけど、あんまメールにそぐわない関係ないからね、ただの偏見だからキュウリに対する。え、俺これ逆にどうだろうって思うんだけど、昔さ、プリンにさ、醤油混ぜるとウニの味するっていう、マジですか？ありましたよね。
知らない。え、知らない？やったことない。関東だけなのかな。これね、ぜひ皆さん、世代なのかもしれないけど、流行りましたよね、そういうの出回って。え、ガチで、え、食べました？食べた。俺はちょっとね、したんだよ。あ、ウニの味が、味がする。皆さんちょっとやってみてください、これ。確かにクリーミーな感じ。そうそう、なるの、なるの、ムースっぽいウニの味がしますね。おお、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ僕いきます。はい、岡山県のひょこたんさん。はい、最近セミの鳴き声も少なくなり、そろそろ夏の終わりな気がしてきて、少し寂しくも感じます。やかましいですねそんな8月は世間ではお盆休みという長期休暇があったりしましたが、普段お忙しくされているファンタスティックスの皆さんが、もし長期のお休みをもらえるとしたら何がしたいですか。おお、なるほど。はいはいはい。じゃあ1週間、あ、いや、ちょっとな、長すぎるな。3日。え、短いですよ。短い。長期じゃないですよ、3日は。そうか。じゃあ5日。5日、もう丸々オフで、間ブログ SNS 一切更新しなくていいです。もうデジタルデトックスしてくださいって言われたら、何する、何する、だって何する。で、今のこの時期っす、うん、夏。いやー、5日、グアム。グアムグアム行きます。はい、行って何する。行って、行っていいですか。行って、もう、あの、街中めっちゃいいじゃないですか、海外感というか。あとは海入って、もう夏、夏、ザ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 夏、あっ、まあ、湘南とかでもできるなって海行って。いや、全然違いますよ、まあ、ね、グアムね、リゾート感が。おお、なんかグアムか。はい、僕はね、決めてます。どこです？韓国。おお、俺も絶対海外なんだけど。夏にっすか。夏に韓国行きたい。あの、3年前ぐらいの正月休みに、あの、韓国に旅行行ったことあるんですよ。はいはい。で、その時にめちゃくちゃ寒かったんだけど、韓国って、あの、それこそ、あの、道民院とかがあって、日本、ホテル、はいはい、あの、従業員の方にも日本語がバリバリ通じるし、買い物もいっぱいできるし、ご飯もめちゃくちゃ美味しいし、とにかく楽しかったんですよ。で、なんかエステとかもいっぱいあるから、はいはい、女性も多分楽しいだろうし、僕が行くとしたら5日間韓国に染まるかな。あ、もうショップ1日目から5日までずっと、ずっと。そんな回るとこあるんですか。あるよ。すごいんだから。ご飯も美味しいしね、何食べても。あ、なんかすごい街中に屋台じゃないですけど、出てるね、あるあるある、店がバーって。あそこすごいんですよ。めちゃくちゃいい。いいな、いいな。やっぱ2人ともやっぱ海外なんだね。いつかあったら行くんじゃないですか、ね、行くよね、普通ね、はい、3日とかだったら実家帰りますけど。あ、実家、はい、今年の夏は帰ったの。今年はまだ帰ってない。帰りたいんだ、はい、なるほどね。3日だったら実家で、5日だったらグアム。はい、なるほど。ありがとうございます。ありがとうございます。ですね、あ、これ面白いな。ファンタジスタネーム、京都府のココさん。はい、私はライブやイベントでファンタの皆さんに会った時にキラキラしてかっこよく、そのオーラに圧倒されていました。皆さんはこの世界に入って、先輩や他の芸能人の方で、この人オーラすごいなと思った方はいますか。おお、これさ、なんか地元の友達とかによく聞かれない？ああ、はいはい。あの人とかオーラどうなのとかさ、会ったことあるとか聞かれるじゃん。はいはいはい。一番この人すごかったなみたいな人いますか。わあ、俺なんかすごいなっていうか、あの、めちゃくちゃ優しいなっていう、この人、それはなんかこう、みんなついてくるなって思った人がいて、はいはい、これもダウンタウンの浜田さんですね。おお、へえ。あの、ダウンタウンデラックスはレイヤーとかも出てたじゃん。はいはいはい、はい。で、なんとなくさ、テレビで見てると、なんか松本さんが言うには、そう、どついたりとか、厳しかったりとか言うけど、はいはい、すごい笑顔で笑ってるじゃん。はいはい。でもさ、裏の浜田さんってさ、もう本当に腰が低くてさ。いや、そうですね。スタッフさんとか、はいはい、共演者のさ、方にも、あのよ、ヒロのところのね、はい、よろしくな今日みたいな感じで、はいはい、これでそれこそ浜ちゃんがっていう番組出させてもらった時に、あ、はいはいはい、すごい4週連続出たから、もうずっとこう収録一日中してたのよ。その時も常にこう、LDH は来ないよなみたいな話しかけてくれて、おー、オーラっていうか、その人柄にこう圧倒されたかな、浜田さんは。いや、そうですよね、僕もそれこそダウンタウンデラックスの裏の時にこう、やっぱいろんなゲストの方が行ったんですけど、あの、たまり場みたいなところで、浜田さんこういらっしゃって、みんなもう浜田さんの周りに集まって、芸人さんとかで、もう後から松本さんも来て、あーみたいな、そこでみんなで交わってみて、いいね、すごい、うわ、浜田だみたいな。いや、優しいよね。優しいっすね。やっぱあんだけこう生き残ってる方は長くまで、人柄が素敵で、誰からも愛されるんだなと思いました。そうですね、はい、はい、ありがとうございます。
はい、ということでここで1曲お届けしたいと思います。ファンタスティックスロングエグザイルトライブでサマーバイク。みんなで作るラジオファンタスティックレディオ、FM 大阪からファンタスティックスフロムエグザイルトライブの佐藤大樹と瀬口玲也がお送りしております。みんなで作るラジオファンタスティックレディオ、後半も引き続き普通メールをご紹介していきたいと思います。おい、さあじゃあ僕いきますね。よし、ファンタジスタネーム佐藤のうぱ姫さん、おファンタの皆さんこんばんみ。いやビビりおきさんか。はい、ありがとうございます。私は小さい頃から犬を飼っていて、とても犬が大好きなのですが、最近猫も飼いたいなと思っています。はい、ファンタの皆さんは犬派ですか猫派ですか、また何かペットを飼ったりしてますか、教えてください。正直言うとどっちも苦手ですね。え、マジっすか。実は犬猫苦手で。あ、そうなんですね。特に猫は苦手です。あ、うん、やっぱこう 毛とかってことですか。そう、私あのちっちゃい頃、私あの、何ダッシーね、私じゃないですかスナックみたいな入り方しないから、あのちっちゃい頃に猫と一緒に住んでたの、あ実家で、はい、で飼ってたんですか。飼ってたの、うん、であのちっちゃい頃ってこう動物と喧嘩するみたいなのよくあるじゃん、うん、それをやっちゃって、うん、盛大なのこう猫パンチを食らったんだってで俺がそれがトラウマで嫌って言ったから、あのおばあちゃん家にその猫を預けたんだって、はいはい、それがトラウマでトラウマで最近日本語いや覚えましたうわー、片言恥ずかしいなそれがトラウマで、はい、ダメなんですよ猫が。怖いの見るとこううわってなっちゃう。あの前が短いタイキッズの、そうタイキッズ、そうそうそうあの時代ですよ。あの時代にやられたんですね、うん、だから苦手ですね。じゃあちなみに今なんか飼いたいとか飼ったりしてるのはありますか。飼ってるのはやっぱもう水槽で魚をいっぱい飼ってますよね。ああそうだ、魚系だ、魚系飼ってますね。魚系飼ってます、うん、飼いたいなって思うのはあのマイクロ豚。え、マイクロ豚っていうのはほんと机に乗るサイズのちっちゃい豚で、めちゃくちゃ可愛くて、あの豚マイクロ豚カフェっていうのに番組に行った時にめちゃくちゃ可愛いなと思っちゃった。成長するんですかこのサイズ。するするする。でもあの自分たちが要は知ってるあのサイズの豚にはならない。あ、大きくなってもこのサイズまでっていうのは決まってて、マイクロ豚は、そうだから飼えるなら飼いたいな。いいですね。これ猫犬どう、レイヤーは。いや断然犬派ですね。あ、犬なんだ。もう、はい、飼ってたことはある今まで。いや、ないんすよ。あ、ないんだ。飼ってたのはあのインコ。インコ飼ってました。もう可愛くて可愛くて、そのインコがあの名前はブルガリっていう。ブルガリ、おーすごい。あとクリスタルって名前。かっこいいな皆さんたくさん可愛がって、はい、もうね、まあ、猫と犬派って言ったらば、まあ、大気はどちらでもなくレイヤーで言ったら犬派ですねはい、はい、ということでした。はい、大輝くんあります。さらによし行きましょう。ファンタジスタネームネームなんでもうちょっとだから頑張ろう。ネームネーム、ファンタジスタネーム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 ひなひなさんですね、はい、おファンタスティックスの皆さんこんちゃ。こんちゃ。軽いですね。毎週楽しく聞かせてもろてます。おはようございます。いいですね。私は最近ナンプレの沼にハマってしまいました。うん、ナンプレの本も買おうと思っていますナンプレ、ナンプレ、ナンバープレート、あのあー、クロスワードパルズルみたいな、はい、バーズルナンバープレートってんだっけ。あ、違うじゃないですか。ナンバープレートは違うか、あれだ、車についてるやつだ。あ、ナンバープレートは、ほの1902みたいなやつだ。ナンプレ、ゲームですか。ゲームじゃない、あれだよ、クロスワードパズルみたいなやつでしょ。あー、数字をさ、縦と横と斜め足したら全部同じ数字になるっていうやつですよね、ナンプレは。あ、俺やったことないかもそれ。これでもめちゃくちゃむずいんですよね。おう、うん、私はハマって、ちなみに17歳の方です。あ、ハマってる、すごい、うん、皆さんは最近沼にハマったことはありますか。おお、そういうことですね。ハマってること。ハマってること、うん、いやーもうなー、サウナしかマジ行ってないからな。そうだよね。あ、今日ちょっとサウナもハマってるんで、うん、ちょっと最近のおすすめのサウナを紹介していいですか。いいですよ。あの最近行ったところがニューウィング。ニューウィング、はい、ニューウィングっていうところなんですけど、うん、錦糸町だったっけな、あの奥の方の、はい、で僕サウナの知り合いがいて、うん、もうその人も大輝くんと同じサウナプロフェッショナル。あ、持ってんだ。保険証を持ってて、で本当にいろいろこうサウナを全国巡ってサタビとかする人なんですけど、すごいな。その人にやっぱニューウィング最高だよって言って、うん、この間行ったら、うん、やっぱ最高
高でしたね。え、どういいの？でもなんか名前はめちゃ聞く、キッションニューイングっていうのは、はいはい、やっぱサウナが3つぐらいあるんですよ。おうおう、入るところが高湿度のとこで80度ぐらいのサウナと、うん、湿度が低くて、100度を超えてる。えあってます。でしかもそれ奥に、ね、寝れるスペースがあるんですよ。最高だね、寝ながら入れる。いや、そこ寝れるからちょっと入ってきなとか言って、うん、僕そのサウナの方にお勧めされて行ったら、100度の湿度低いじゃないですか、うん、もう木が熱々すぎて。そりゃそうだよね、寝るどころじゃないですよ。いや、そりゃそうでしょ。熱っ熱っ、100度でしょ。はい。でまあけど、なんとかもうタオルをうまいことかけて、でもう熱い、ね、最初はやっぱ熱いですけど頑張ったらいけると思って、で耐え耐えてけど、めっちゃ気持ちくて、そっからまた楽しみがあるんですよ。何？そこの水風呂、泳げるプールなんですよ。やばいね。もうなんで、もうバーってもうかけず小僧せずに、ちゃんとし かけず小僧ちゃんと水風呂バーってかけて、うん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 、で入って、そっからもうダイブですよ。ボン、やば。で全然泳いでいいって書いてあるんで、うん、ちなみにそれはちゃんと水風呂ぐらいの温度なの？あ、もう全然13度ぐらいですかね。あ、いいね。もうキンキンで、うん、ファーみたいな、はぁなって、うん、整いましたね。やばいね。あれだ、あの茶道で紹介してたわ。あ、そうですね。ニューイング2話か3話かね、はいはい、泳げるところ、うわー、いいなー。うん、じゃあもうね、めっぽうサウナの沼にハマってるってことですね。ハマってますね。それこそいろんなとこに行ってます、最近はホームサウナだけじゃなく、もういろんな初めて行くとこ行ったり、いっぱい、はい、連れてってもらって。なるほど、最高です。これなんだろうな、最近沼にハマってる沼系。デリバリーか、ハマってるわ。外食が多かったんだけど、友達と行ったりとか後輩とか、はいはいはい、なんか最近家で一人で食べることも増えて、デリバリーをこう毎日違うやつを選ぶのがハマってるかな。ちなみにさ、デリバリーする普段？普通に宅配でって。そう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 、まあ、昼ぐらいしかしないですね。昼か。それはそのあれですよ、ウーバーとかとかで、いろんな出前も取ったりするし。俺は最近夜遅くまでやってる、あの肉吸い、あーなんか見たことある。絶対多分1回は見に行って、何時に見てもにやってんの、肉吸い。あれありますよね。あれあるでしょ。で、はい、夜遅く帰ってきても頼めるし、あのカスうどんみたいな。カスうどんもそう、あうどんが入ってないパターンもあるんだけど、はいはい、豆腐と肉だけ、めっちゃヘルシーじゃん、はいはいはい、夜中に食べても大丈夫です、タンパク質取れるみたいな。ああいう気はしないですか、お取り寄せ系っていうか。あ、します。あ、します。お取り寄せ。え、なんかいいのありました最近？瓶丼。瓶丼、瓶丼、あの牛乳瓶あんじゃん、はいはい、小学校の頃よく給食で出てる、 あそこにイクラとウニとお、あのオクラとかイカが入ってて、もう見た目宝石みたいな。へえ。それが5本セットでアマゾンとかでも買えるんだけど、はいはいはい、これをご飯にかけるだけでもう味もついてて海鮮丼になる。宝石丼になるんですよ。うわー、これはめちゃくちゃで、ちなみにあの「浜ちゃんが」っていう番組でこれを紹介して、はい、あ、そうですね、全員が満点をつけてくれて優勝したのよ。おお、それぐらい刺さる。もちろん新鮮な、めちゃくちゃ新鮮、もうクールビンで届くから。はいはいはい、これはね、おすすめですよ、リスナーの皆さん。いいっすね、ぜひ食べてみてください。最高じゃないですか、ということで僕が沼ってるのは、はい、デリバリーですね。はい、レイヤーはサウナ、はい、はい、ということでそろそろお時間となりました。たくさんのメールありがとうございました。ありがとうございます。 FM 大阪みんなで聴くラジオファンタスティックレディオ。 FM 大阪からファンタスティックスフロムエグザイルトライブの佐藤大輝と瀬口レイヤーがお届けしてきました、みんなで聴くラジオファンタスティックレディオ、エンディングのお時間となりました。おお、200回記念。200回記念、あっという間だったね。あっという間ですね。どうですか、200回目、次から201とまた行きますけど、なんかやりたいこととかあります？俺でも久々に、こうサシラジオとか、あの一人でのラジオってあったけど、はい、3人以上のなくない最近？ああ、そうですね、はいはい、はい、まあね、まあコロナ禍の影響でなかなか収録が難しいっていうのもあるけど、事態が落ち着いたら、はいはい、なんかそれこそスペシャル回でメンバー全員とか、あーやばいっすね、4人ずつでもいい、4、はいはい、4と4で分かれて、はいはい、いつかやってみたいなと思いますね。あ、うん、まあ、僕あと公開生放送、あしたい、久しくやってないもんね。やってないですよね。やったことないか。ない、ない、やったことない、ない、
ほう、やりたいね。いいですね、大阪でバッと、うん、そうだね、みんな集まれるようになったらね、うん、やりたいと思いますね、はいはい、ということでこの番組ではファンタジストの皆さんからのメールをお待ちしております。メールが採用された方には番組オリジナルステッカーをプレゼントします。そして番組にメールを送ってくださった方の中から抽選で5名の方にファンラジのオリジナルマスキングテープをプレゼントしたいと思います。また番組放送200回を記念してスペシャルなプレゼントですが、9月18日日曜日までエントリーを受け付けていますので、詳しくはファンラジの公式ツイッターをご覧ください。そしてファンタスティックスからのお知らせですが、ニューシングルサマーバイクが絶賛発売中です、はい、最高の夏曲なんで皆さんぜひ聴いてください。その他今後の予定に関して詳しくは EXILE トライブモバイルの中にあるファンタスティックスのページをチェックしてください。ということで今夜は僕たちファンタスティックスの Each Other's Way 旅の途中を聞きながらお別れです。 FM 大阪みんなで作るラジオファンタスティックレディオ、この時間のお相手はファンタスティックス from EXILE トライブのリーダー兼パフォーマー佐藤大輝と瀬口玲也でした。バイバイ。